はい、こんにちは、勝俣博物館です。今日ご紹介する展示物はこちら、デラックスキューザウェポンということで、キュータマシリーズ九段変形デラックスキューザウェポン光るなる9人の武器が変形ということで、望遠キュー玉が入っているということでね、望遠キュー玉って言っちゃいそうになったけども、望遠鏡キュー玉です。で、お値段、安い3980円。3980円、これはね、本当に安いと思う。だって本当にすごいんですよ、球団変形がね、マジですごい。はい、それでは見ていきましょう。裏面、回すライド、球玉を回すとこうなるよと。はい、3つのパーツを組み合わせろ。第2話でも早速ね、こうヘイみたいな感じでね、なんかソードモードにしてたんですけども、ソードモードがめんどくさくて、こうしようっつってこうやってね、ガチャンガチャンってやってたり、このヘビ使いはね、急にQシックル使ってたりとかね、やってましたけども、すごいね、本当に楽しい玩具となっておると思います。それでは開けて見ていきましょう。はい、パカピッと説明書と、そして本体。はい。ジャキーン。そして、剣先ですかね。ジャキーン。そしてあとは球玉。望遠球玉。じゃん。はい。この3つが入っております。さあ、それでは説明書もちゃんと見ていきましょう。はい、振り回さない。はい、振り回さない。めっちゃ悪い顔してるね。うん。あと指を入れないでくださいと。電池。電池があるそうです。電池。ここですね。ネジじゃなくて、なんかこう細いものを入れて抜く式。あ、電池入ってた。電池入ってました。はい。おー。裏のここがね、丸バツが電源ボタンで、電源を入れると、はい、この星のね、キューレンジャーのマーク、こちらが光って浮き上がります。はい。さあ、そして望遠鏡球玉、これはこの状態からマウスライド、カチン。はい、望遠鏡になりましたね、星座っぽくね。はい、さあ、それではじゃあこれでね、ちょっと音声聞いてみますかね。望遠鏡キュー玉。はい、望遠鏡キュー玉。Hey, the change. 青い。シシ。うん、それは言わないというね。シシとは言わないんですよね。普通に望遠鏡キュー玉、まだ望遠鏡って感じです。さあ、それでは遊び方。まずはじゃあね、シシレッドの、ソードモード。旧ソードですね。ソードモードとか言うとなんか電王みたいだけども、ここにはめます。ガチャッ。もうすごいいい音してはまりますね。ガチャン。これで、旧ソードです。はい。で、音声なんですけども、順番になりますので、順番に組み立てていかないとダメですね。はい。トリガーを長押しするとモードが選べると。はい。こんな感じです。さあ、それでは、鳴らしてみましょう。はい、これが、旧ソードの、多分、攻撃音ですね。はい。必殺攻撃遊び。これも、先ほどの望遠球玉を、図の向きでもセットすることができます。ここですかね。こうですね。はい。はい。取るときは、ここの黒いボタンを押して、引き抜くと。両サイドですね。ごめんなさい。両サイドに黒いボタンありますので、これ両方押しながら引き抜くという感じです。で、パーツを取るときは、ここのね、はい。あ。名前言った。あ、こっちにもあるんですね、トリガーがね。上と下、2個ありますね、トリガー。で、まあ、ここもね、このように。この全部にね、こういう黒いのがありますので、これを押しながら取るって感じですね。これも、こ
ここでカチッとなるので、ここで取ると、はい、これで戻ります。次キュースピア、ここからねこのパーツが出ます。おー、すごいこれね気持ちいい。うん、カチッ、このねここのねカチンで、キュースピアはここをつなげるとカチンと長押します。はい、キュースピア、結構大きいんですよね、普通にこれね。はい。これは一緒の音かな？なんか一緒っぽい音しますよね。はい。じゃあ次。キュークロー。キュークローですね。これを戻しまして、今度はこっちのパーツ。これを変形させると。こうかな？多分。そして逆側で持ってるからこうですかね、こうか、おー、できた、こんな感じかな。キュークロー、はい、あ、これは全部一緒ですね、音ね。でもなんかやっぱギャラクシーした方がこう迫力がありますよね。さあ次、今度はこれを元戻します。今はめた状態からね元戻して、キュークロスボウ、これですね、この状態。はい、次Q アックス、こちらをやっていきます。今度は上の方に普通にはめるだけ、カチン、これで OK。 Q アックス、はい、もう斧というかね、アックスですね、斧。はい、次キューシクル、キューシクル、キューシクルはこれをまた下からピョンと出してきます。そしたら上にはめるんですけど、このね首回転します。このようにね普通に回転します。もう何回転でもします。でこの状態にしてここではめる、パシッと、これでキューシクル。うん、ナーガでしたっけ、シルバーのやつね。ナーガっていうとモンスターファームのナーガを思い出すんだよな俺は。さあ次キューレイピア、キューレイピア、はい、これですこっちが攻撃、こんな感じですかね、多分。うん、こうか、こうやって持つのかな。はい、そして最後じゃない。最後から2個目。キューショット。これだけです。はい、ここで10みたいな感じだね。はい。さあ最後。キュースラッシャー。キュースラッシャー。これは、もうはめるだけです。じゃん、これで OK。 はい、これでキュースラッシャー、キュースラッシャー、短い剣みたいな感じですね。はい、ただここまでね遊べるとねすごくいいよね。妄想とかもできるからね、こうやって妄想。
まあ妄想というか、多分もしかしたらこれから先の追加選手とかでこうやってね、やってくるやついるかもしれない。これだけでもうね、ほらまた違う武器みたいな、こうやって遊べます。すごいよね、サソリみたいな感じ。音はまあ9種類しかないと思いますけども、これはね本当に遊びがいがありますね。だってこれでさらにこっちとかもこうやってできたりするからね、こうやってね、すごいよね。まあでも一番やっぱかっこいいのは急走度ですかね。これやっぱ大きくてちゃんとバランスも取れてる、これが一番かっこいいと思います。ここのね、軟質パーツかな、軟質パーツっていうほどの軟質ではないですけども、柔らかめのこのパーツ、ラメも入っててかっこいいです。はい、ということで今日ご紹介したのはこちら、ドン、はい、キューザーウェポン、デラックスキューザーウェポンでした。シャキン。それではまた明日。